信長の涙。どうする家康に学ぶ日本史。冷血漢が愛する妻に流した涙の訳とは。織田信長は現代的にはサイコパスと呼ばれ、冷血漢、血も涙もない男だとも言われてきた。しかし、そんな信長が一度だけ愛した女性を失った時に涙を流したことがあるという。信長が流した涙の訳について詳しく見ていこう。織田信長は1549年天文18年の春、斎藤道山の娘、濃姫と結婚した。この婚姻はもちろん政略結婚であるとともに、二人の間には子供が生まれなかった。濃姫はそれでも正室として毅然と振る舞ったが、気の強い濃姫に対して信長はあまり安らぎを感じることはなかったようである。その後に信長は子供を設けるために周囲の女性に手当たり次第に手を出して相手をはらますことが多くなった。信長は側室としてみなされない武士の娘らの字も手をつけ、生涯に男子13人、女子10人、合計23人の子供を設けた。そんな取り巻きの中に、信長が唯一愛して正室の濃姫と同じ扱いをした生駒家の吉野という女性がいた。生駒家は灰と油を生業とした金剛切手の豪商で、美濃、三河、飛騨に商圏を広げていた。灰は当時の農業肥料としては欠かせないもので、照明用の油とともに莫大な富を生駒家にもたらした。さらに生駒家は信長の母、土田御前と血縁関係にあり、土田御前の父が生駒家出身者だったのである。そのため信長にとっては生駒家は我が家同然で、幼少期から遊びに訪れていた。信長より4歳年下の生駒家の娘吉野は他家に一度は嫁いだが、夫が亡くなったために実家へ戻っていた。信長は幼少期から幼なじみの吉野に淡い恋心を抱いていたのかもしれない。すると20歳を過ぎた信長は吉野に会うために清洲城から生駒家までの約10キロの道のりを近習十数人を従えて足しげく通ったという。23歳になった信長はしとやかで慎み深い19歳の吉野を愛し結婚する。信長と吉野の間には嫡男信忠に続いて次男信雄、そして長女の五徳と3年連続で子供が生まれている。女性や子供にはあまり愛情を寄せなかった信長が、愛する吉野とその子供たちについては可愛がり慈しんだ。ところがもともとか弱い吉野だが、子供を立て続けに出産したため体が衰弱して床につくことが多くなった。そして吉野は実家の生駒家で静養することにしたが、信長は生駒家に近い小牧山城をわずか3ヶ月で築くと、清洲城から移り住み、城内に吉野のために未来御殿を建設している。さらに衰弱して死期を悟った吉野を信長自ら手を引いて未来御殿に迎え入れたという。吉野の枕元にはまだ幼い7歳の信忠をはじめ
6歳の信雄、そして5歳の五徳が集められた。愛する夫と3人の我が子に囲まれた吉野は涙を流しながらも最後に至福の時間を過ごした。1566年永禄9年5月、29歳の吉野は信長と子供たちに見守られながら静かに息を引き取ったという。冷血漢で血も涙もないと言われた織田信長だが、愛する妻を失い幼い我が子たちが悲しむ姿を不憫に思ったのか、この時に一筋の涙を流したと言われている。そして信長は側近に、自分も吉野と一緒に死に同じ墓に入りたいとぽつりと漏らしたという。信長は吉野とその子供たちを心の底から愛していたのだ。そして冷血漢で鉄仮面だとされてきた織田信長だが、その非常な仮面の下には我々と同じ血も涙も流れていたのである。